はい、どうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ本日なんですが、ぶっ壊れスキルをですね、皆さんにご紹介していきたいと思います。ゴンちゃんのスキルですね。新たな地平というスキル、皆さんご存知でしょうか。自分のフィールド上に表側表示で存在するレベル4以下の超獣武者モンスター1体を選んでチューナーにするっていう、なんかちょっとやばいこと書いてるんですよ。なんかチューナーじゃなくても超獣武者であれば何でもチューナーにできるっていう、なんか意味不明らしいですね。ちょっと強そうで、このターン中に進化召喚を行わなかった場合は自分のフィールド上の守備表示モンスターが全て墓地を送られますよって。でこのスキルは魔法トラップカードが存在しないデッキを設定してデュエルを開始した場合にデュエル中自動に使用できますよって書いてあるんですけど、これよく読んでほしいのはエクストラデッキとかの縛りないんですよ。だから何のシンクロモンスターでも出せるんですね、別に。ということで、今回このスキルを悪用して、作ってきたデッキがこちら。なんとですね、汎用シンクロモンスターが出せます、こういうまあちょっと8シンクロ結構できるんだけど、まあこのエンマリオレッドでも新しいから入れてるけど、これ多分なんかハーピーの方が強いと思うわ、多分おそらく。まあちょっといろいろやっていきたいんですが、シンクロモンスター出していきたいんですが、まず強いギミックとしてはやっぱりですね、急にブラッククローズができます。急にブラッククローズ、相手ね、結構舐めてるんですよ、超獣武者のこと。だからね、あんまり動いてこないんですよね。でそこで今回その磁石っていうモンスターを採用してるんですが、この磁石っていうのは召喚に成功した時にレベル4以下の超獣武者モンスターを特殊召喚できるっていう効果なんですね。でこいつで例えばレベル3のね、影防止を特殊召喚したとしましょう。でも相手ってまだ動いてこないですよね。だってレベル4とレベル3でなんかできることないから、まだ言うて影防止の効果を使ってなんか出てきたところでなんかすればいいみたいな話はあるかもしれないじゃないですか。まあ例えば影防止じゃなくてもいいわ、磁石と例えばグローブとか、磁石グローブ特殊召喚でもまだ何も違わないみたいな、まあ磁石、グレドールでもいいです。はい、これまだ何も違わないんですよ。ということでここで急にスキル新たな地平を使いまして、チューナーにします。で4と3でブラッククローズできるんですよ。これがね素晴らしく強いんだよね。でなんだっけ、岩投資か、岩投資を装備しとくと、これ墓地を加えたらサーチ入るんで、超獣武者モンスターのね。なんでここで特殊召喚できるビッグワラジーとか、あとホラガイ持ってくれば、まあ、召喚権は磁石に割いてますけど、ブラックローズした後に忍び足が出せたりとか、ブラックローズした後に、デストロイサムライが出したりとか、なんか結構強い動きできるんですよ。でデストロイサムライはね、結構幻想とかと戦う時にこれすごい結構強かったりするんで、入ってますと。で、QB なんかあんまり出ないけど、まあ、言うてそのビッグワラジーが5なんで、5と4でいきなりシンクロ召喚してなんかすげえ打点アップ して3000いくつ、なんか1800上がると、4000くらいでぶん殴れるとかあるんですよ、いろいろ。なので、入ってますという感じですね。まあ、この辺のいつものシンクロモンスターにプラスして汎用シンクロモンスターを入れてなんかシンクロ召喚できるのがこのスキルのいいところなんじゃないかなっていう、まあそんな感じ。まあちょっと対戦見ていただければ分かりますけど、急にブラック ローズドラゴンめっちゃ強いんで、早速やっていきましょう。デュエルスタンバイ。あ、沢渡さん、沢渡さん、今日のあなたはカードに愛されていますか。俺のターン。セルフ BGM 来た。いやこれ弱すぎだな、ハンド。モンスターをセット。これ弱すぎてさ、ハンド弱すぎ音で発生してる。沢渡り劇場の開幕だから多分さすがにあれですよね、ワンキルされますよ。すいませんでした。これ並べても意味ないんだよな、シンクロモンスター。あんまり結局魔法トラップないからな。あ、マジか、耐えた、やった耐えた、やった耐えた耐えたな、でかい。じゃあですね、まあ、磁石かな。これチューナーいないけどシンクロ召喚できるから、超獣武者磁石を召喚、まあ、多分あれイタチ風読みなんですよ、僕は。イタチ風っぽいですね、なんか若干イタチ風の匂いしますね。で磁石の効果、超獣武者グローブを特殊召喚、そして今まだ戻せると思ってるんだろう超獣武者ソウル。まだ戻せると思ってるんだろう。さあこれ戻すかい。まだ戻さないね、多分ね。だって中南やもんね。スキル発動、新たな地平。スキルはチェーンを許さない。そしてレベル4の磁石にレベル3のグローブをチューニング。冷たい炎が世界の全てを包み込む。漆黒の花が開け、シンクロ召喚。
ブラックローストラゴン急にブラックローストラゴンいけー殺してやる、てめえをぶち殺してやるこれが最強コンボびっくりしたか。なるほど、結構ねこれ意表つけるんですよね、ブラック急にブラックローズ、急にブラックローズっていう。なるほど。そして手札に加えるのはもちろんビッ、召喚権を使ってしまったためビッグワラ G だぜ。そしてさらに墓地に送られた、あもう一枚せ、じゃあこれグローブか、何でもいいんだこれ、こうですね。で岩投資の効果、岩投資の効果レベル2のチューナー超重武者ホラがいいよ手札に加えるぜ。そしてビッグワラ G を特殊召喚、さらにホラがいいよ特殊召喚、魔法トラップカードが墓地に存在しない場合このモンスターたちは特殊召喚ができる。そしてレベル5の超重武者ビッグワラ G にレベル2のホラがいいよチューニング、早きこと風のごとく逃げよ。レベル7超獣忍者忍び足、行け忍び足だ。そしてグレートウォールを装備、タルムカイントロイドやめてくれ、うおーだー、なんかあるクーこのデュエル無駄に動いた者が負け、やるじゃねえか、なかなかやるじゃねえか。対象取られないカードが一応ね強かったんですけど、ちょっときついですね非常に。なるほど、あなるほど、なるほど、なるほど。まあちょっと一回カイトロイド使わせてしかないのか、これ仲裁で出してきても意味ないしな、あんまり。あのセットなんだ、セットってなんだ、事故ってんのかな。まあとりあえず26ダイレクトは26ダイレクトどうすか、さすがにこれは通す、あ通していただける、そうはいかねえ。ベイルキモキモこいつ、キモキモすぎる、やばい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 、助けてくれ助けてくれうぜえうぜえ、ダブルオンつけてぶん殴ったら勝ちだったから、チキショーデッドリーシーン、はい、はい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 、まあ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 しょうがないですよ、それはデッドリーシーンはしょうがない、もうこれはしょうがない。でも相手もハンド弱いぞ言って、ペンデラムスケール、なるほど、スケールをセッティング、なるほど、はいはい、上級モンスターいんのね、オッケー。まあ一応グローブいるんで多分このターンに死ぬことはないと思うんですけど、いやこれもうちょっとさ妖戦銃でなんかその入れた方が強いと思うんだけどな、これベイルとか入れてるわけあんの本当に。コアベージまあいいか、コアベージはいいわ、コアベージまあしょうがない、それはもうそれはもうしょうがない、しょうがないです。魔王戦獣一つ目の村デッキトップかけましょう、グローブの効果あるんで、はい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 、いいよ。で10のモンスターね、あーいやそっちなんだ、えじゃあなんでペンデラムスケールセッティングした、じゃあなんでペンデラムスケールセッティングしたし、はいいいでしょう、800ダメージくらいはいいでしょう、あとはあのゼロを4000でぶん殴ればいいのね、イズナムチね、はい了解、はいオッケー、いやーこっからだな、魂だ、あと鍵帽子、なるほど、全部見えましたね相手の手札は。ってことはもう結局これ4000でぶん殴ればいいんですよ、このゼロを。これができるかどうか、あとはこのハンドで、まあ、とりあえず3500にしかならん、3500にしかならん、3500にしかならん、 QB 出しても意味ないしな、 QB 出しても無理だし、ブラックローズしても意味ない。4000ってことは結局、まあ、打点を上げるカードがないと無理だから、こうしてこれむずくね、めちゃくちゃむずいんだけど、これ5シンクロチューナー出して5シンクロして7して7して仲裁あんのか、仲裁で仲裁で、あこれ仲裁で3500と500で勝ちか、あなるほど、あわかっ、あん分かったわ、俺天才かもしれん、俺天才かもしれん、ちょ思いついた、ちょ見せて、シンクロ召喚ムサシーをシンクロ召喚、ムサシーの効果発動、シンクロ召喚に成功した場合ムサシーの効果発動、墓地のグレートウォールを回収、そして俺は手札より仲裁をムサシーに装備、仲裁の効果発動、そして
仲裁の効果発動。このカードはリリースすることによって敵から超重武者モンスター1体を特殊召喚できる。来い、我が不動のデュエルの要、超重武者ビッグベンキュー。うおー3500、守備3500、そして手札よりグレートウォールを装備。うおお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 お。ああ、手札から永続魔法演武玉光、なるほど、演武玉光、なるほど、かまいたち、あ、二たちか、かまにたち、オーケー。妖精獣流行ってんだ、なんかすげえ妖精獣今日当たるんだよ。さっきもなんかめちゃくちゃいい試合したんだよ、妖精獣と水直しいいよ。あー、これはハンド強いね。いやー、これタイトロイドかな、それとも大山美子かな、大谷翔平か、ちょっとなんだっけ、カイトロイドかどっちかによるんだけどな。いやでもこれ行くしかねえだろ。行け、自社空を召喚、そして自社空の効果発動。自社空の効果によってグローブを特殊召喚、グローブ、さらにチューナーがいないだと思うだろう、チューナーいないと思うよな。岩投手をまずグローブに装備し、そしてスキルを発動、新たな地平超重武者モンスター1体をチューナーにする。レベル4の自社空にグローブをチューニング、シンクロ召喚、ありえないシンクロ召喚。早きこと風のごとく入れよ、レベル7、レベル7、超重武者忍び足いいねゴンちゃん。そしてグローブの効果発動、墓地へ送られた、さらに岩投資の効果も発動、墓地に送られた岩投資の効果発動。これによってダブルホームを手札に加え、そしてカードの順番を変えていくぜ。まあさすがに1回第8だな、1枚ショートだから、第8区1枚ショートなんですよ、1枚ショート3000枚なんで、さすがに第8、まあこんな感じですかね。はい、そして俺はダブルホームを装備。大谷翔平だったらあれなんですよ、ダイレクトアタック2連打でいいんですよ。だけどどっちでもいいのか別に、ちょっとカイトロイドだけマジでやめて、カイトロイドマジでやめて。よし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 、それはいい、それはいい。忍び足グレートウォールダブルホーン、これが人掛け呪文。対戦ありがとうございました。うおー超重武者人掛け呪文大成功。旅行権限坂、さあお相手の方蛍原君ですね、よろしくお願いします。デルさんが最近雨上がり消し隊解散されましたからね、まさか雨上がり消し隊が解散されるとは思いませんでしたけども、まあでも正直宮迫さんなんか YouTube 結構大成功してるんで、なんかいくらでもなんとかなりそうですけどね。もうテレビに戻ることは多分ないと思うんですけど、宮迫さんが。でも YouTube でだいぶ成功してるとは思うんで、ヒカルさんがいます、ね、バックボーンに仲裁の効果発動。なんでまあ多分全然大丈夫でしょう、心配しなくても。とりあえず人影、人影ビッグ弁慶するしかないんじゃないこれ人影ビッグ弁慶するしかないのでは。はい、我が不動のデュエルの要、超重武者ビッグ弁慶。いいえ、でこれで連動するしかない。無駄に動いた者が負けとなる。これやばいな、これ人掛け3500守備エンド、これ結構やばい。耐性もなんもないんでね、これこの人普通にしょられるんで、まあ、戦闘ではまあほとんど突破されませんけど、効果除去はめちゃくちゃあるじゃないですか今環境的にね。バウンスやら何やら除外やら、ウェブソルダー、ウェブソルダーはやばい、ウェブソルダーはやばい、デジタルパイはやばい、普通にちょやばい、やばいやばいやばいバウンスはやばい。ちょ、ま、もう、まあ、でもまあマスクなければワンキルされないか。はい、いいよ、力自衛隊いいよ。あ、でこれあれか、
なんか、ウェブソルターの効果発動するか、これ。やばい守備ゼロだった、やばい助けて、守備力ゼロ、やばい、バカな、ビッグベッキーさんの守備力は3500のはず。ウェブソルターの効果で守備力がゼロでしまった。これは厳しい、まずいぞ、これパクられるのか。ああ、バグスか。いや、マスクあります。マスクあります、マスク。ちょ、ほんとにマスクだけマジでやめて。マスクチェンジだけ。デジタルバグ流の。え？ガイアドラグン。ああ、そういうこと？あ、それはいいよ。あ、それはいいわ。全然。大丈夫だわ。それは大丈夫。全然いい。2600はいい。あ、ちょっと待って。よくない、よくない。よくない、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 よくない。やばい4700の貫通ダメージ食らう、やばい、うっうぇぇぇぇ、切断来い、切断来い、切断来い、奇跡起きろ、奇跡起きろ、切断来い、勝ったか、まさかのこのタイミングで、嘘でしょ、嘘でしょ、うぇぇぇ、勝ったんだけど、うぇぇぇぇ、